ちょっとどうこれ、なんかぽくないいい感じですね。ぽくないちゃんと機能してる。なあ、これもうちょっと安定してお湯が沸かせれば最高にうまいコーヒーが飲める。無理や。熱っ。たたたたた。どうハマったんやったかな。もうほんまに絶妙なバランスでマグカップをのしてる。へえ。これは酔っ払ってたら難しそうやな。ちょっと風吹いたらめっちゃ気持ちいいな。
塩ない？塩。ありますよ。ちょっとちょうだい。俺塩そんな使ったっけな。お塩、そううん。山価格で。米炊けるまでいただき物のソーセージを食って待ってよ。わ、ビール飲みたい。ちょっと焚き火で炙ったらなおうまいんちゃうこれソーセージ。ソーセージですか？うん。間違いねえやつ。マジでこれビール飲みたなるな。うわ、うまっ。皮がパリッとした。うん。ああ、持ってるね。コレクション忘れてますよ。お前。沸騰と焼き物ってむずいっすね。うん。スペースが限られるしな。沸騰させるにはもうガンガン火力やらなあかんけど、せやねん。焼き物やったら焦げるし、せやねん。置き火をなんかもう置き火で焼きたいけど、うん。炎も立てたい。なってくると、洗濯ももうどうせ乾くのじゃないですか。うん。こちらが乾くことはないけど、ようやく焼き魚のいい匂いがしてきた。そういう感じですか。うん。カレー。うん。カレー一夜干し。
ちょい柔らかい。うん。今にも降り出しそうや。まあ晴れてしようや。うん。届けてる。あ、ありがとう。ね。バックパックの重みに持ってかれそうになった。